今なら、5勝目で意味不明なことを言い始める。つか、シティフィールドで行われたメッツ対カブスの試合でカブスの今永翔太投手が先発登板し、異次元の投球で5勝目をもぎ取った。試合後に今永が残したコメントが意味不明すぎると話題となっている。今永はニューヨークでの登板の感想を問われるとスパイダーマンで見ていた景色がホテルから広がっていたので、スパイダーマンで見たなと思いながら見ていましたとコメントした。急に IQ さんになるやん。これをしょうもないコメントと思ってしまう俺たちが彼の哲学についていけてないだけかもしれない。先生それニューヨーク登板の感想じゃないニューヨークの感想や。球と頭の回転でストライクと笑いを取れるのが今永。こんなん愛さずにはいられないだろ。レベル高。何言ってんだろこの人。なんじ今 Q チャンネルをご視聴いただきありがとうございます。チャンネル登録コメントもよろしくお願いします。